熱いのかな。こんなに近くにいるのに届かない本当になめないかな。心だけが声でくなな恋が凍えて君のぬくもりに触れたくてあっといなければいいけどたった一人君に愛されたくもしも私があの子だったらきっとわがまま言わないのに何もいらないの何も怖くないの誰より好きだから君